3月の6日、ただいまの時刻が午前10時39分を回ったところでございます。皆様おはようございます。ビットマン TV のお時間でございます。こちらのチャンネルではですね、仮想通貨関連の最重要ニュースや、あとはチャート分析を通しまして、皆様の資産をですね10倍100倍にするお手伝いをさせていただこうと思いますので、ぜひともチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、早速なんですけれども、昨日のですね、夜の第2部の放送からまあ約半日ほど経過いたしまして、まあ市場の中どうなっているのかというのをですね、ちょっとこう考察していきたいと思っております。ニュースの方はですね、結構またこれ今日面白いの入ってきてますので、希望の光になるかもしれないですよ。皆さんまたこれいきますよ。まずチャート分析の方ですね、行かせていただきます。昨日の夜がですね、私おそらく8時ぐらいですかね、ちょっと申し上げておったんですけれども、ここら辺、この矢印の上付近ですかね、ここら辺ですね、はい、ここら辺付近で、いわゆる私ですね、ショートをとにかく持っておったと。ここら辺で入ったショートを。で、ちょっと今こうね、斜めのこちらのこう、下落、まあトレンド、作ってたんですけれども、この上限のいわゆる頭を押さえつけていたラインですよね、これも今ちょっと消しました。新しいラインを追加しているので、ここちょっと説明しますね。消しましたと。で、ちょっとあのね、昨日の夜ですね、あのなんか嫌な感じがするなーってやっぱり思ってたんです。あの、すいませんね。上がれ上がれと思ってる方には申し訳ないんですけども、私ちょっとあの、売りでショートで入っていたもんで、なんかこれやっぱり上がりそうだなと。あの、昨日のチャンネル、あの、番組ですよね。見てらっしゃらない方いらしたら、ま、ぜひあの、ちょっと確認してみてください。私は、あの、多分申し上げていると思うんですけれども。で、それからですね、あの、何のタイミングか知らないですけど、もうすぐですね、ガーッと上がり出して、やっぱり上のライン突き抜けて、もう今上昇入ってきましたよね。で、4万8000ドルを、とにかくこの赤いレッドラインですね、ここを上抜けすると、と思うと、すんと。って言ったら、もうなんか言霊が宿ってるか何か知らないですけど、ほんとなんかこう、占い師みたいになってしまってですね、あの、ほぼほぼ当たってると、あの、動きが。で、あの、別にあの、僕がすごいとかそういうことではなくてですね、あの、やっぱりこう、あの、結構あるんですよ、あの、皆さんもあるかもしれないんですけど、あの、すごく上がってる時とかあるじゃないですか、あの、上昇を作ってる時とか、あとは、過去、あの、いわゆる下落作ってる時とか、たまーに結構僕あってですね、あの、すごく、あの、チャート形状的にも、いや、あの、ね、こう上昇相場で、今これ下がる要因ねえじゃん、みたいな。その、で、ニュースも何も入ってきてない、あの、いろいろなね、あの、こういった出来高とか、あの、MACD とかそういったもの、あと移動平均線とかの兼ね合いも考えると、いや、下がる要素ねえじゃん、という時にですね、いや、なんか下がりそう、みたいな。ってなると結構ほぼほぼ当たったりするので、意外と、僕がこう、ポロッと言ったことがですね、あの、んってちょっとこう、気にかけることありかもしれないです。はい、ありかもしれないです。あの、100発110じゃないですけど、たまに結構あるんですよね、そういうのが。ですから、まあ、今回もちょっとこう、まあ、そこまでね、大幅なガリーというのが、あの、見られなかったんですけれども、ほぼほぼなんかこう、流れとしたら、ここら辺にいるときは、まだ下落続くだろうみたいな感じで多分結構思ってらっしゃった方いたと思うんですけど、まあまあ、今回もちょっとこう、何のあれか知らないですけど、まあ、ご先祖様がですね、まあ、墓参りですね、もう毎週行ってますんで、あの、もしかしたら助けてくれてるのかなという、淡い希望を持っております。すいません。はい。で、今後の展望ですね、申し上げますよ。ここから重要ですよ。いきますよ、皆さん。とにかく結論いきます。結論、4万8000ドルというか、このいいです、レッドライン、とにかくここ死守です。死守、死守、割れるなと。割れちゃいけねえ、ここはっていう感じです。はい。ここを割れてしまった場合ですね、どういう現象が起こりうるのかをちょっと説明しますね。いきますよ、いきますよ。ちょっと4時間足見てみますね。4時間足、そうですね。これぐらいでいいですかね。4時間足ぐらいで。4時間足で行って1日足、あの、申し訳ない。いや、あの、1時間足にもう一回戻します。今、私、新しいですね、この黒いラインを追加したんですよ。バリーとですね。で、これ、何か、まあ、ここ付近をちょっとやっぱ見ていただいたらわかると思うんですけど、もうね、この相場の中に、もう何年もいらっしゃる方であれば、もうそんな当たり前じゃんと。何を今更言ってんのよと。ただですね、あの、やっぱりあの、聞かれてる方全員が全員多分そうじゃないとは思いますので、一応説明させていただくとですね、これいわゆる三尊を形成しそうな形ですね。これ右肩ですよね。こう、形成しそうと。ですから、この赤いラインを割り込んでしまうと、基本的に次のサポートは、おそらくここの黒いラインですね。こいつがいわゆるサポートになるはずなんですよ。で、これ割れちまうと、やっぱり4万4000ドル向かう。割れちまうと、やばいです。これ割れちまうとやばいですから。いいですか？ですから、上昇を、まあね、言っちゃうと強気相場がやっぱり継続してほしいじゃないですか、基本的には。ですから、先ほど申し上げた通り、この4万8000ドル、このレッドラインは、本当に死守でございます。死守でございます。わかります？あれですね。要するに、あの、スラムダンクの、赤木状態ですね。赤木状態。シューっていう感じです。あの、申し訳ない。知らない方であれば申し訳ございません。多分、年代的に、僕と被ってる人結構いると思うんで、なんか話通じる人はいると思うんですけども、とにかく、死守でございます。ここは。はい。で、一応ですね、まあまあ、とりあえず、死守ラインはそこで、今後の流れとしたらですね、いいです。4時間足レベルの下のMACD線見てください。またこれですね、ゴールデンクロスを起こしかけてるかなという形でございますので、ちょっとですね、
もしかしたらまたこう上昇が始まって、やっぱり5万ドルのこの5万1500ドル、ここを目指すかもなという。ただ、100日の移動平均線ですよね。こいつがとにかく邪魔なんですよ。100日の移動平均線が。そこで、ちょっと戻りますね。そうですね。100日の移動、すいません。ちょっと何も関係なかったです。100日の移動平均線が頭を押さえている今状態です。4時間足レベルでいくと。ですから、とにかくここでやっぱりこう反発反発されて、もうこの間でもじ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 してくるのかなって、2日前ぐらいの放送で申し上げていたんですけれども、そういう形にちょっと一時になるかもしれないです。ですけどいいですか？ちょっと大事なこと言いますよ。とにかくビットコイン今上昇してほしいんですけど、いいっす？ネムを持っている方に関しては、ちょっとこれ、ステイでもいいです。ステイで。要するに、もじもじちょっと知っててほしいです。わかります？言ってる意味。落ちると、やっぱり、うわーみたいな、いや、俺も連れてくれみたいになるんですよ。ネムちゃんが。ですから、とにかくステイは、上昇に入ってほしいという感じです。はい。ですから、ここうまくですね、サポートされて、植え続きながら行けば、うまーく、こういう風にですね、また上昇のトレンドが始まりますよね、上昇チャンネルが。まあ、4時間足レベルなんですけど。ですから、そこに乗ってまた行ってほしいと。で、とにかく上は、この5万5000ドル、このラインをですね、ぶち抜いたら、ぶち抜いたらですよ、とにかくワッショイです。基本的にはワッショイが始まる可能性が高いですから、そこだけは注意しておいてください。ですから、まだ、時間的にはもうちょっとこう待ちましょうってことですね。3月はもしかしたら、弱気相場ではなくて、もしかしたら、持ち合いの相場になるかもしれないので、それはそれではっきり言って4月への足がかりになるのでいいです。とにかく下落はちょっとねしてほしくないなということでございますね。はい、次行きます。ネムでございます。行きますよ皆さん。行きますよ、こちらネムちゃんでございます。また新しいライン、こいつ何引いちゃってんの勝手にと、引かしていただきました。行きますよ。まずネムなんですけれども、いいです。まず、まあ今の価格がですね 0.71 ドル付近、日本円で言うと77円ぐらいですかね、を推移しているという状況でございます。で、短期で見るとですね、やはりここ新しくトレンド引けました。トレンドが引けてる状態です。ですから今この黒い、いわゆるサポートラインが引けてると、1、2、3、まあ、4、5回ですね、ここでズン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 、止まってるという形ですので、で、この、ネムに関してもですね、いいです？昨日の夜ですよ。私の、いわゆる神采配ですね、安西先生でございます。神采配がある程度、こうね、パリッと当たって、なんか上がんじゃねみたいな、上がりそうだけどこれ、みたいな。その直後ですね、確認してみてください。上がりそうじゃねって言った直後に、いきなりズボンって上がるという。5、6円幅でザーンみたいな。だから、僕昨日ですね、ちょっと後悔したのが、もうちょっと早く、あと30分早く収録して流しとけばよかったなって、ちょっとごめんなさい、後悔してます。神ではないのですね。神ではないので、なかなかその予想はできないんですけど、いつ上がるみたいな。ここできたら、もう、やばいことになってますから。ですから、まあ、一応、ちょっと後悔しちゃったなと、ここら辺ぐらいで言ってたんですよ。上がると思いますよ、これ、みたいな。さらに、うまいことその次にダーンってですね、まあ、4時間足レベルなんですけど、まあ、結構長めの陽線をつけて、黄色いラインブレイクしたという感じですね。ですから、今後の展望としましては、結構、この黄色いラインですよね、この黄色いライン。第2防衛ラインも、いわゆる、おそらくサポートになるやろうし、なるでしょうし、こちらの斜めの、いわゆる、サポートですよね。縮小しますね。こちらも、まあ、サポートとなる形に、サポートになる、形になると思いますので、ある程度押し目としたらここら辺が意識されるのかなと、こんな感じで上がってくる可能性がありますよね、こう。ですから、とにかくビットコインがステイであれば上がる可能性がある。上昇すれば、これもまた上がる可能性がある、ビットコインが。下落すれば、わかりますよね？です。っていう可能性があると。ここ割れるとやっぱりどうしてもこの赤いライン、0.6 ドル付近を目指すような形になると思います。ですけど、0.6 ドル付近目指すような形になるんですけど、4時間足での、この長期の移動平均線ですね、ここも被るような形になるので、ある程度2つのラインが支えとなって持ちこたえるのかなというふうに感じはしております。はい。ネムに関しては以上ですね。まあ来週まで待っときましょうということです。はい。IOST いきます。はい。IOST なんですけれども、いいです。おそらく、こちら、ですね。昨日私が、予想していたのは、どうですかね。時間的に言うと、ここら辺ですかね。ここら辺ですね。はいはいはい。ここら辺です。矢印の上ぐらいです。で、もう一回これ叩きそうだよねって言ってたんですけど、そうですね。こう、やっぱり4時間足レベルで今話をずっと進めているんですけど、どの通貨も、結構広い、1時間足よりもですね、結構広い範囲で見ていった方がいいのかなと。で、考えると、いいですか。ちょっとやっぱり IOST もう少ししたらあるかもです。はい。いいですか。いきますよ、いきますよ、いきますよ、重要ですよ、ちょっと、いきますよ。まずですね、いいです。下のマックD線見てください。これまず、ね、青いラインが、オレンジを、の上に存在している状態で今上がってきてますよね、ずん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 。そして、もうちょっと着目してほしいのが、この4時間足での中期の移動平均線、25日の移動平均線と、この100日の移動平均線、これ、もう一段突き破れば、昨日の夜か何かの、私のサムネの方でですね、突き破れみたいな書いてると思うんですよ。多分 IOST。あともう一歩だぞって。だから、やっぱり壁、ここら辺ですよ。今、現在価格が 0.047 ドル。日本円で 5.2 円ぐらいなんですよ。ですから、5.5 円を超えると、ガリッと実践で、
パリンと行く可能性があります。これ理由がありまして、いきますよ。ここ見るとですね、いいです？この形ちょっと覚えてくださいね。ちょっと戻ります。ワープでございます。ちょっとこれずらしますね。こうですね。まだ左に、ついてきてください。すいません。すいませんね、これね。ちょっとこう、こうですね。はい、申し訳ございません。行きます。ちょっとですね、わかりますかね？お前何分かかってんだよと、ちょっと待ってくださいよ。すいません。ここですね。いいですか？いきますよ。やっぱりここですよ。もう、大幅、結構大幅な上昇起点となっているのが、まあ基本的にはここなんですよね。つまり、短期の移動平均線が、中期の移動平均線が、長期の移動平均線を、いわゆるゴールデンクロスしたところがタイミングとなって、ブワーッと起点が始まってるんですよ。要するに上昇の、爆上げ起点ですよね。で、ずーっともうずんずんずん上がっていってるという形です。はい、いきますよ。今に戻ります。いいです？もうこれずーっと上がーっといってるんですよね。赤を、下に、まあ、いわゆる背負いながらと言えばいいんですかね。下に置きながら、ガーッと中期が上がっていってると。その起点が今さっきのライン、ここです。で、今これ見ていただくと、いいです？見ていただくと、わかります？ゴールデンクロスを起こしかけてるんです、やっぱり。ね。こう一回下落をして、うーっと、うよよよよと。で、あーっと持ちこたえていって、今ちょうどやっぱり黒いラインを上抜けして、で、今持ちこたえてますよね。ですからもう一回ぐらい、こうワンチャン上にガッと上がってって、ここでもちもちしたら、ここゴールデンクロスを起こしてスパーンっていく可能性がありますね。これが、いわゆる IOST の今後のシナリオになるのかなと。IOST の。で、ちょっとニュースでもあったんですけど、IOST とポルカドットが、いわゆるちょっとなんか、詳しくはまだ読んでないんですけれども、こうちょっとこう密接なね、関わりが あるぞみたいな感じでニュースになってましたので、ちょっとこう着目されるのかなという形ですね、また。ですから、今後の展望としましては、とにかく、長期の、いわゆる移動平均線をこの短期が上にブレイクしてくれれば、ゴールデンクロスが基本的には4時間足レベルで完成すると思いますので、大幅な上昇がもしかしたら見込めるのかなと。ですから、ポイントとなるのは日本円で 5.5 円ですね。ここを着目してみてくださいということでございます。はい。そしてですね、次ですね、何言ってみましょう。やっぱり XRP 言ってみましょうかね。はい。XRP なんですけれども、まあ、リップルですね。今の価格が、0.45 ドル、日本円で50円ぐらいですね。で、特にこいつに関しては、この通貨に関しては、ちょっとまだ動きが、見られませんので、ちょっとまだやっぱり静観でという形です。とにかく、ポイントはここです。大幅な上昇を目指すのであれば、とにかく 0.5 ドルです。はい、55円ぐらいです。ここを、とにかく抜けないと、やっぱりこのね、三角持ち合いのね、トライアングルの上のこの上限です。押さえつけられてる線。わかります？この黒い線ですね。こちらに当然届くわけないんでですね。とにかく 0.5 ドルを抜けてくれれば、いろいろな希望が湧いてくるよと。すべての線が下にそ、しょってくるような形になりますよね。すべての線が。移動平均、4時間足レベルで移動平均線も長期も、主要なラインもすべて下にしょいますので、結構もしかしたら強めの上昇がバーンと来るかもしれないです。はい。そして、まあね、こう、カップみたいな形になるので、やっぱりここがどうしても上昇の起点となりうるのかなと、カップみたいな形ができてます。ですから、抜けたらスコーンですよ。いいですか？フェスティバルが一旦始まるかもしれないので、そこはちょっと楽しみにしておいていいのかなという形でございますね。これもやっぱりビットコイン関係の、あそこら辺のね、金額にまあよるかなというふうに思っています。ただ一つ気になるの、今ね、わかりますかね、下のマックD線がちょっとこうね、オレンジのラインを割り込もうとしてますよ。これいわゆるデッドクロスを起こそうとしているので、もしかしたらやっぱり下落っていう方向もありえますのでですね、そこは注意しておいてください。ただ、一旦すごく上昇した、わかります、出来高がここだけビョンってすごいんですよ、ここだけ。それに反して売りがそこまでね、細かく売りが入ってる状態なんで、とにかくこう、相場がですね、こう、なんていうんですかね、こう、うようよしてるんで、やっぱり入れた方が、まあ、やっぱ売っちまうかなっていう形で、こう、徐々に入ってきてるんですよ。ですから、やっぱり、リップル、とにかく抜けてほしいって感じです。とにかくここら辺を。はい。そこを注意していきましょうということですね。はい。で、次行きますね。サクサクいきまーす。すいません。いきまーす。もうちょっと待ってください。いきますよ。エンジン、スパーっといきます。はい。なんでこれ、ね、言いたいのか、これです。覚えてます？私が、ね、この引いたこのラインですよ。ゴッドラインでございます。ゴッドライン。いましたね、この前ね。ここ、いわゆる、この黒いラインから、まあ、いわゆる離れてると、まあ、隔離してると、今。で、笑ったと思うんですよ。さらに言うと、ロウソクももうやべえことになってんじゃんと。で、これいつ落ちるか分かんないからねって多分言ったと思うんですよ。もう多分ほぼほぼ落ちるよと、ここら辺で。で、その際、まあ、この、オレンジ、黄色線よりも、やっぱりこのトレンドラインでタッチして押し目作って、もう一回パンじゃないと。で、エンジンコインがですね、いわゆるこの、あれですよ、イーサリアムでのガス料金を削減できるみたいなニュースが入ってたんですよ。ですから、もしエンジンコイン持ってなくて上昇期待できるかもな、ちょっと持っとこうかなっていうのであれば、今、おしめ買いの、ベイクチャンスでございます。はい。ベイクチャンスですね。ただ、そうですよね、なんかね、気持ち的に、やっぱりこう、いきなり上がったのに、なんか乗るのは嫌だと思うんですよ。やっぱりずーっとね、こう、ちょっと冷やしぐらいの落としてみます？ちょっと見てみましょうか。そうですよ。やっぱここら辺で持ってる人たちですよ。もうすごいことになってますけど、わかります？ここら辺で持ってる人たちは、やっぱめちゃくちゃ嬉しいんですよ。で、ここら辺もまだギリギリ許容できるから、でも、ここまで上がるとですよね、なかなか買いてーとは思わないと思うんですよ。ですから、まあ、希望とすればですね、
いいですよ。まあ、持ってる方には、ちょっと申し訳ないかもしれないですけど、まあ、いわゆる次の買いのポイントとしては、やっぱここら辺かなと。ただ、持ってる方は、いいです。とにかく、握りっぺでお願いしますよ。握りっぺで。いいですか?握力1000トンで、基本的には行っていいのかなと。相当悪いニュースが入らないとか、ね。ビットコインが、もうアホみたいに、落ちないと。落ちてしまうと、やばいことになりますけど、落ちないなら、まあ、握っておいた方がいいのかなという形ですね。今後の着目度も考えるとですね。という形でございます。はい。次ですね。あと2通貨です。もうちょいです。行きましょう。はい。かかっていきます。はい。エーダですね。はい。エーダ。はい。エーダでございますよ。エーダ。エーダコインなんですけれども、今ですね、ちょっと面白い感じですよ。これ来るかもしれないですよ。もうそろそろ。来るかもです。本当かよつって。来るかもです。まず、いいです。もうわかります?ここ上押さえつけられてるラインありますね。もう何回も抜けられないと、もう抜けたいみたいな感じだったんですよ。抜けられないんです。これずーっとですね。抜けられないと。これようやくちょっとブレイクしそうです。ですから、これも眠っぴと同じようにですね。眠と同じように、とにかくビットコインがもじもじしてくれれば、時間軸的に抜けるような形になると思うんです。そうすると、一旦この 1.37 ドル、今現在の価格が、1.16 ドルですね。つまり120円ぐらいなんですよ。120円ぐらい。ですから、もし、アルトの FX やられている方であれば、抜けを確認した後に、ロングで入っていただいて、この 1.37 ドル付近ですね。ここは、いわゆるレジスタンスになると思います。機能してくると思いますので、ここら辺付近がですね、見たらわかると思いますけど。ですから、一旦ここで盛り隠して、少ないですけど、幅、いわゆる利幅ね、ちょっと取っていってという形です。あとは勢い。出来高とか、他のデータ兼ね合い、あとはビットコインとの、相関関係を考えるとですね、ビットコインがもうかなり強いというのであれば、もう勢いでバッと行く可能性があります。ってなると、おそらく行きますよ。バリーンと。行きます。行く可能性が高いです。やっぱりこれもなんだかんだ注目通貨ですからね。最悪なシナリオは、とにかくこの下限の、黒のライン、こちらを割るなよと。絶対割っちゃいけないよということです。割っちゃダメよ。まずはですね。まずは。その後はこの黄色ラインが控えております。まあ、1ドル付近ですね。ここでまあ支えられるのかなという形でございますので、上昇を継続するのであれば、とにかくここを上に抜けてほしいということですね。はい、次行きまーす。イーサーですね。これイーサリアム最後に持ってきた理由は、ちょっとニュースの方で、面白いのがやっぱりありますので、いいですね。ここはちょっと最後に行きますよ。ちょっとまあ、チャートはスパスパ行きますね。もう、ビットコイン結構連動して似てるんですよね。形的にも。ですから、これも、いわゆる三存注意ね、ということです。三存注意ね、と。ですから、とにかくこの、もう、何面も見ますよ。この黒いラインと赤いライン、ここですね。ここ割れちゃうとダメだった。ダメです。割れちゃうと、ダメです。で、ちょっとバーを引き上げました。1300ドル。やっぱここら辺で一旦支えが入るのかなと。抜けて、やっぱり支えられて戻ってきましたんで、一旦ここで買いが入るかなと。だから、1300ドル付近。あ、一応今イーサリアム1535ドル。日本円で16万6000ぐらいですね。ここが割れると1300ドル向かって、割れると1200です。割れると800ドルです。こういう形で段階になってますので、基本的には。ですから、もし仕込んでらっしゃらない方であれば、ここのラインぐらいがまずは押し目の買いとしてはポイントになりますので、どうか検討してみてください。ということですね。そしてですね、はい、重要ニュースいきます。2つです。たった2つです。申し訳ございません。皆さんもう少しお付き合いください。いきますよ。まず、今日の朝方8時ぐらいにですね、入ってきたニュースでございます。もしかしたら見た方いらっしゃるかもしれないですけど、結構ですね、これ、いいですね。こういうのがですよ。いいですか?市場を活性化させる一つの要因になります。いきまーす。まずですね、JP モルガンありますね。JP モルガンが、富裕層の、まあ、顧客の方々に、まあ、資料提供を行ったと。このレベルの、いいですか ?JP モルガンが申し上げている富裕層って、いいですね。超富裕層ですかね。おそらく結構な。で、資料提供を行ったと。で、一応、ここに書いてあるのはですね、情報提供という名の投資アドバイスじゃねえのこれみたいな。そうですよね。そら、投資しろとはなかなか言い切らないと思うんですよ。まあ、情報として持っといてね。ちょっと進めてるけど、みたいなことですよ。いきますよ。いきます。で、一応、価格適正、価値評価ですね。3つの方法で、これ、レポートの中で行ってるんですよ。この富裕層の方々に渡してる、レポートの中で。まず、メトカーフの法則といって、ネットワークの価値はユーザー数の2乗に比例するよ、と。こういった法則によると、一応、ビットコインの価格は、21,600 ドル。つまり235万円ぐらいね、ということです。じゃあ、今より低いじゃんと、そうなんですよ。まずはですね。まずは低いじゃんと。ただ、いいですか?ユーザー数のです。わかりますよね。ユーザー数が増えるということは、この価値どんどん上がっていきますから、とにかくまずは。いきますよ。次です。そりゃそうじゃないですか。ね、例えばですよ。この JP モルガンが、いいです。適正価格は、10万ドルだってこれ言っちゃったら、これやばいですよ、逆に。やっぱり低めにまずは言って。で、次です。次です。いきますよ。次ですよ。金の現在のです。価格と比較して54万ドル。日本円で5800万。来ました。跳ね上がり。いきなり跳ね上がりですね。ここでだから富裕層の方に、ちょっと興味引かせる。みたいな。マジかよみたいなね。引かせると。うまいですね。こういうね。わかります？うまいんですよ。はい。次行きます。はい。現金と、ありえないかもしれないけど、みたいな。現金と、ビットコインの供給量を比較すると、なんと、
190万ドルですみたいな。え、2億、2億ですよ皆さんみたいな。あの、わかります？ 1 番、2番、3番の比較の幅みたいな。私思ったんですよ。まあ、幅広すぎるよっていうね。いきます。いきます。いいですか？で、一応言っとくよと。一応、いいです？一方で、ありません、ね。一方で、ちょっとここ見たとき僕笑っちゃったんですけど、一方で、ゴールドのようにポートフォリオの多様化に利用できる可能性はあるがと。価格変動の大きさと相関性から判断すると、安全資産とは言えないとも付け加えている。多分ですね、下の方の米印にすんげーちっちゃく書いてるかもしれないですよ、これ。と、も付け加えてると。一応ね、みたいな感じです。でも、いいですか？こっから言うことちょっと重要かもしれないです。いきますよ、いきますよ。いきますよ。僕の大事な裏取りでございます。いきますよ。これを見たときに僕思ったんですよ。待て待てと。いいですか？だって、ね、言ったじゃないですか。何日か前の、私、ニュースの方で取り上げたんですけれども、今1兆ドルですよね。金が10兆ドル。株が100兆です。いいです？で、今から仮想通貨の中に流れ込んでくるお金、金を超えるからねと。金を超えるからねって言ってたんですよ。ってなると、徐々にボラティリティが下がってくると。いいです？これ多分お伝えしたと思うんですよ。ボラティリティが下がってくるってことは、いわゆる価格変動がもうなくなってくるってことです。つまり、と、徐々に安全資産となってくると。おそらくこれは富裕層向けのこの JP モルガンの方々、まあプライベートバンクですから、そのね、一個一個の方々に、まあ、おそらく今後から流れてくる、きますからと、ね。ボラティリティ、一応書いてるんですけど、ほぼないものと思って、形として見ておいてください、みたいな。多分、唾飛びながら言ってますよ。入れてほしいですからね、これ。わかります？そして、いいですね。こういうでかいところが申し上げている富裕層って、私どもが想像を絶するような多分富裕層ですから、じゃあビットコイン1ビット買おうかなとか、そんなレベルじゃないですから、多分。10ビットぐらい入れてこうかなとか、多分そんなレベルじゃないんですよ。わかります？例えば一人1億円入れてみな、見たこと考えてみてくださいよ。何人いると思います？こういう顧客の方々が。多分、めちゃくちゃいるんですよね。そして、現状入れてる方々にもさらにこう言ってると思うんですよ。ですから、例えば一人が1億円入れて、いいですか？その富裕層が1000人集まって、たった1000ですよ。1000人集まったら、それだけで1000億ですからね。1000億なんですよ。わかります？やばいことになるかもしれないですよ。ということです。で、今日の最後いきまーす。はい、最後ですね。申し訳ございません。また長くなってしまって。はい。イーサリアムの重要ニュースかもしれないですよ、これ。いいですか？まだ日本の方のニュースはたまに流れてきてないと思うんですけれども、いきますよ。イーサリアム重要ニュース。これ意外といいファンダになるかなと。ある程度まとめて簡単に申し上げますね。下に流しながら。まずですね、EIP1559 の、いわゆる提案。いいですか？イーサリアムは、その提案を、ロンドンのハードフォークの方に追加することに、なんと合意をしたと。合意をしたと。いわゆる、これ、要するにね、イーサリアムの、要するにブロックチェーンのコア開発者が、まあ、いわゆる合意をしたといいよと。はい。わかったわかった。その提案を受け入れるわ、みたいな。で、このロンドンのハードフォーク、とにかく7月に行われます。7月。ですから、イーサリアム、年の半ばに向けて、ちょっとこう、注目度がやっぱ上がってくる可能性はかなり高いですね。そういう意味も込めまして、やっぱりイーサ今買いなんじゃないのっていうふうなことも申し上げております。で、これ、いきますよ。どういうふうにちょっと変わるのか。つまりですね、いいですか？この提案っていうのは、イーサリアムの経済的提案。つまり、まあ、いわゆるこの手数料問題ですよね。これと、セキュリティをもう大幅に改善する可能性がありますよと。OK ですね。そして、今現在の流れとしましては、こういうことです。4月の14日にベルリンが実装です。ベルリン実装です。いいですか？ですから、4月にまず大きな動きがあるかもしれない。どの道ニュースになりますから、ベルリン実装みたいな。で、そこで、マジで実装するの？アップグレードマジで行く行くみたいな。ぶち込むみたいななるんですよ、大体。ですから、上がり幅的には分かんないんですけども、まあ、ちょっとこうね、反応するのかなと。で、その後ですね、さらにです。追い打ちをかけるように7月のロンドンですから、やっぱり4月から7月は、いいですか？ホットタームになるかもしれないです。イーサリアムのホットタームですね。わかります？OK です。私のね、拙い英語で申し訳ございません。そして、早口。お前もうざいよと、申し訳ございません。今日の重要ニュースの最後になります。気にかけてもいいのかなということですね。で、皆さん来ましたよ。来ましたよ。行きますよ。いきますよ。わかりますよね、もうね。チャンネル登録の者数の方が、いきます。でるるでで94。来ました。わかります？昨日の夜、停滞していた88から、私が、いいですか？レム睡眠とノンレム睡眠を繰り返している間に、なんと、6人もの方が、筋肉を下にバリンと、親指のですね。していただいております。ありがとうございます。本当に。今ですね、チャンネル登録していただいている方、新しくしていただいた方、もう本当にですね、見えないかもしれないですけど、私、正座して今言ってますからね。本当にありがとうございます。で、いいですか？いいですか？ここからちょっと行きますよ。私、見えてきてるんですよ。わかりますよね？言いたいこと。もう、はっきり言って、10万人の背中が、今見えてます。もういるんですよ、そこに。で、行きますよ。計算した結果ですね。ちょっと、もうちょっとお付き合いください。計算した結果、今私がこのチャンネルを始めて、だいたい、20日ぐらいなんですよ。17、8日ぐらいですかね。20日ぐらいなんです。で、いきますよ。1日あたりの増加数割ると5人ぐらいなんです。5から6なんですね。OK です。ってなると、OK です。
あと10万人まで計算するとですね、99,906人です。これ割るとですね、なんとですね、いいですか、びっくりしますよ皆さん。なんで僕が背中が見えてるのかわかりますから。なんとあと2万日で行くんですよ。はみたいな。いや、2万日ってですね、たった54年ですよ。見えてますよね皆さん。いいですか、今後ともですね、ぜひとも54年後には10万人ですから。笑ってる方いないですよね、まさか。いきます。はい、あのですね、このチャンネルですね、本当に私の話長くてですね、短くしようと思うんですけれども、熱くなってしまってですね、本当に申し訳ございません。なるべくですね、何回も言います、コンパクトにまとめる技術をなるべくつけますので、今後ともですね、ぜひともチャンネル、高評価、コメント、バッドボタンでも構いません。あとはですね、チャンネル登録の方ですね、ぜひともよろしくお願いいたします。はい、それではですね、3月6日の、午前の第1部の配信を終了させていただきたいと思います。午後はですね、今日の夜のまた10時から、まあ、11時ぐらいですかね、に配信をさせていただきたいと思いますので、また仮想通貨業界どうなるか見てみましょうということでございます。お仕事の方もしいらっしゃれば、今からですね、またバリバリ頑張ってください。お休みの方であれば、まあゆっくり過ごしていただいてですね、寝っ転がりながら、このおっさんマジで何言ってんだと、突っ込みながら見ていただいても構いませんので、はい、ぜひともですね、よろしくお願いいたします。それではまた今日一日いい日を過ごしましょう。では。